皆さん、こんにちは。日本語ポッドキャストジャパ耳です。今日も一緒に日本語の耳を鍛えましょう。第26回のテーマは、日本でびっくりしたことです。皆さんは、どこか新しい土地に行って、カルチャーショックを受けたことがありますか？自分の国や街と全然違う文化や価値観に出会ったことがありますか？私は海外旅行はもちろん、国内旅行でも新しい土地に行くと知らないことがたくさんあってびっくりしています。今日はフランスからの留学生ナタリーさんが日本に来てびっくりしたことについて話しているのを聞きに行きましょう。今日のポッドキャストを聞いて、皆さん自身の経験について話す練習をしてみてくださいね。それでは早速見に行きましょう。ジャパ耳。ねえ、日本に来てカルチャーショックみたいなのあった？生活に困ることではなかったけど、びっくりしたことはあったよ。例えば？聞いてみたい。まずは自動販売機。日本ってどこにでもあるよね。確かに。どこ歩いてても大体見つけられるよね。そうそう。しかも飲み物だけじゃないでしょ？この前、卵の自動販売機を見たの。あるある。餃子とかお肉とかスリラチャソースの自動販売機まである。そうなの。これは結構驚いたかな。確かにね。でも夜中でも買えるから便利だよ。ほんと便利。あとね、びっくりしたのは、お弁当。お弁当文化ね。学生が毎日綺麗で可愛いお弁当を持ってきてるの。すごくカラフルで見た目も綺麗。確かに彩りにこだわってる人も多いよね。キャラ弁とか作る人もいるしね。びっくりした。キャラ弁が作れるってほんと才能だよね。あと、おにぎらずっていうのも日本に来るまで知らなかった。おにぎりなのにサンドイッチみたいでちょっと可愛いね。そういうのもあるね。おにぎらずはおにぎりより楽なんだよね。あと、私の周りではスープジャーンも人気だよ。あったかいスープを持っていけるお弁当箱なんだ。へえ、ほんと日本人ってお弁当への愛が深いね。そうだね。ちなみに他にもびっくりしたことあった？セルフレジが思ったより多い。スーパーとか特に。確かにね。最近どんどん増えてる。でも、最初は使い方がわからなくて、後ろに人がいると焦っちゃった。わかる。あれ、意外と緊張するよね。でもね、商品を通すだけ通して支払いしないで出ちゃう人がいるんだって。え、ほんと？そんなことする人いるの？ニュースで見た。お店も大変だよね。そんな問題もあるんだね。あと、もう一つびっくりしたのは、電車とバスの中の静けさ。誰も話してないこともあるし、スマホの音も鳴らないし。そうだね。誰かのスマホが鳴るとめっちゃ響くもんね。この前、地震の警報の音がみんなのスマホで一斉に鳴った時、本当にびっくりした。すごい音だった。あの音は本当にびっくりする。でも、安全のためだからしょうがないね。でも、こういうの日本らしいなって思う。確かにね。日本は周りの人に迷惑をかけないっていう意識が強いかも。
まだ知らないこといっぱいあるけど、日本の文化を知るのはすごく楽しい。いいね。ジャパ耳。ナタリーさん、日本の生活や文化にだんだん慣れてきたようですね。日本の文化について話すとき、日本らしいという表現を使っていました。この何々らしいという表現が便利だと思うので紹介していきますね。何々らしいという表現にはユニークな、特有の、特別なといった意味があります。例えば、日本らしい食べ物と言ったら、皆さんは何を思い浮かべますか？日本の特別な料理、ユニークな料理は何でしょうか？寿司、天ぷら、ラーメン、味噌汁、納豆などでしょうか？それでは、日本らしい景色と言ったらどんなものを思い浮かべますか？例えば、富士山、桜、神社、お寺などでしょうか。他にも、日本らしい発明と言ったらどうでしょうか。例えば、トイレのウォシュレットは日本人の素晴らしい発明だと思います。綺麗好きな日本人がウォシュレットを発明したというのは納得がいきます。このように日本のユニークなもの、日本で始まったものなどを日本らしいと表現することができます。皆さんがどこか新しい国に行ったとき、その国らしい〇〇が見つかるかもしれませんね。ジャパ耳。それでは今日のポッドキャストはここまでです。今日は日本でびっくりしたことというテーマでお話ししました。今日のナタリーさんの話のモデルは、実は私の知り合いの実際の経験談なんです。私の知り合いはフランス人で、日本の大学に留学したことがあって、実際に今日ナタリーさんが話していたようなカルチャーショックや異文化体験をしたそうです。その人は特に電車やバスの中が静かすぎてびっくりしたと言っていました。皆さんもぜひ新しい土地に行って新しい人に出会っていろいろな経験を積んでくださいね。それではまた日本語ポッドキャストジャパ耳でお会いしましょう。ありがとうございました。今日覚えたいフレーズ。これは結構驚いたかな？これは結構驚いたかな？こういうの日本らしいなって思う。こういうの日本らしいなって思う。日本の文化を知るのはすごく楽しい。日本の文化を知るのはすごく楽しい。